吉田さん、あれですよね。かつて山口会長っていう人がね、新潟まで行くんで2万5千貸してくれって言ったんで、私2万5千貸したんですよ。まあ2万5千で新潟まで行けるかどうかもちょっとわからないんですけども、ただね、帰ってこれないのは確かなんですよ。で、帰ってくるときどうするかって聞いたら、ああ、向こうはな、人が集まっとるけんな。まあ緑の丸口の周辺にいる人ってみんなポケットに3万ぐらい入ってるじゃろ。頼んだら誰か貸してくれるよ。っていうふうに言ってましたね。で、実際そうやって帰ってきてみたいですよ。で、冗談かもしれませんけども、山口会長が言うには、ああ、財布落としてしまったんじゃ。財布落として、財布って言ってると、親切な人が声かけてくるんですよ。どうしたんですかって。いや、帰らねえけどね、財布がないんよ。と、岡山までね、ちょっと2万か3万からいるんだけど、ちょっと貸してもらえんかね。これわしの名刺や、みたいな感じでやるんですよ。そうすると、親切で声をかけてくれた人は、何か手伝うことによってね、ああよかったと思いたいっていうニーズがあるから、それを満たしてあげる、その商売の代金が2万とか3万っていう、そんな立て付けだったらしいですけどね。なんかね、旗から見たら、おい、いい加減せよみたいなことをやってますけども、なんかそれでね、何回も何十回も片道切符で帰ってきてますからね、ちゃんと。しかも驚いたことに、帰ってくる日が正確なんですよ。ちゃんと次の日には取引があるから帰ってこないといけない日に、ちゃんと誰かからお金を借りるっていうか、もらって帰ってきてるんですよね。どうなんでしょうかね、これはね。すごいですよね。何を考えてるんでしょうかね。今でもやってるんじゃないかなと思いますけどね。